電気屋さん、長男がエアコンを買って送ると。どんなエアコンですか？16畳用の冷暖房エアコンです。それ、200ボルト機種ですが、駒田さん宅は200ボルト家電には対応してません。キャンセルするか、電気工事するか。そうなんですね。長男が勝手なことを。結局エアコンはキャンセル、暖かくなってから考えることに。時にこんな展開。注文の多い町の電気屋さん。